バイクを滑る、バイクを滑りたい、パート3やっていきたいと思います。よいしょ。あら、重いな。前回わからなかったところでね、このスライドを手に入れる。でね、先にちょっと出しておきますね。行き止まりだね。ちょっとね、それは置いといて、ちょっとね、先にね、だるいやつ出しときますね。まだ出ないか。スライド出すとこどこだっけ。白い人だから、あ、ここか。入れちゃう。こちら置いといて。まだ降りないか。そうそう、ここだね。で、まず電気切って。これね、あんまり意味ないです。これがヒントです。井戸のところ、ヒントです。でね、この次の写真がよくわからないんですけど、これが多分ヒントです。多分。はい、終わり。特に意味ないんですけどね、これ。で、先にまずこれ拾っていきましょう。1933年〇月末日の新聞記事。ジェフ・カーペーター卿の王の自宅にて女性の遺体を発見。アイダホ州ベーカー山の近くにある深層の腐敗した女性の遺体が発見された。娘がいなくなっているというカーペーター王自身の通報が解説に入り、警察殺害が屋敷次、井戸のとこ行かないとダメなんですよ。それだけなんですけど、
バイバーイ。さよなら。これ演出なんで、ただの演出なんであんまり効かないですけどね。でね、じゃあその前に一回セーブポイントどこだっけ？あ、上だね。でね、ちょっと万が一のために保険で一回これでよし。行きます。はい、充電。よし、これでも大丈夫ですね。じゃあ行きましょう。一応ここにセーブポイントあるんで。
待ちしてましたよ、お嬢様。はあ、お茶の支度ができます。どうしたんです？いや、お嬢様、カーテンがお好きですね。ああ、主従関係バリ大変。どうぞ。おい、大丈夫か？されましたか？この前のブローチの件、お嬢様がいなかったら大変でしたよ。あれからお嬢様はどうしてあんなに奥様はあれが怖がってるんでしょうね。レズリーは出ません。
少女の日記。この家に異変が起きているのを感じる。小さい頃から一人も感じやすい方だったけど、最近は特に強く痒くなってきている。きっと何かがいるんだわ。それが何かわからないけど、でもそれは急に荒れたんじゃない。もともといたけど力がだんだん強くなってきている。痒気がする。今日は疲れる一日だった。私は壊れたラジオを直すために家の中を行ってきたり、お母様のブローチがなくなってベッキーに怒られるし、お母様イライラしてるしで大変だったわ。結局ブローチはいつまで眠っていったらしまったみたいで見つけるの苦労した。まあそのズミっていうのはすごく不思議な娘だったんだけど、ファースリップからなんかもらった椅子の石をなくしてしまって光車だから逆さまですぐに見つかると思う。でもそんなことよりも早く周りにスリップと連絡取らなきゃね。もともとあの石はこっからこっちからはかけられないし。